片岡です。今日はですね、林道の花を作ってみたいと思います。林道の花というとですね、野菊の墓を思い出してしまうんですけれども、正雄がですね、民子に向かって、民さん、あなたは野菊の花、野菊のような人だって言うんですよね。そしてですね、その会社に増田聖子扮する民子がですね、正雄さん、あなたは林道のような人ねって言うんですよね。どうでもいいような話なんですけれども、そういうわけでですね、今日は林道の花を作ってみたいと思います。はい、では、白練り切りが 8g、 紫練り切りが、17g、 中餡が 12g でいきたいと思います。あと少し白練り切り、少しここにありますね、入ります、締めの部分。はい、ではですね、まず白練り切りで、白練り切りを潰してですね、白練り切りを潰して紫を包みますね。包みぼかしです。で、そしてまた、潰してですね、中餡を包みます。はい、そしてですね、平板に押し当てて、揉み上げますね。はい、揉み上げたらですね、布巾をかけて、真ん中を押しますね。端で押しますね。で、そしてですね、三角べらで五辺に切りますね。五枚に切ります。ちょっとこれ中心から下にずれてしまったので、ちょっと上を広めに。ちょっと中心から下に中心がずれてしまったので、大きい方からこう小っちゃく、だんだん小っちゃくなっていきますね。こんな風にするといいですよね。はい、そして、それぞれをつまみ出します。はい、そしてですね、ちょっと筋を一本入れていきたいと思いますね。
はい、そしてですね、中心にのせる花弁、しべですね、しべの部分をですね、まずこんな形のものをですね、先にこうくっつけて、そしてですね、練り切りを薄く伸ばしてですね、星型で抜きます。はい、いかがでしょうか。はい、これでリンドウの完成です。ありがとうございました。